乗り場から特急琵琶湖エクスプレス大阪行きが発車します。ドアが閉まります。ご注意ください。はじめ10出発進行京都停発。第3閉塞進行。第2閉塞進行。進行。第1閉塞進行。進行。第1条進行。第2条進行。制限110。出発進行。向こうまで通過K2。第4閉塞進行。制限解除。第3閉塞進行。第2閉塞進行。第1閉塞進行。進行。出発進行。長岡町通過K2。第5閉塞進行。
第4兵則進行。第3兵則進行。第2兵則進行。第1兵則進行。場内進行。制限100。制限解除。出発進行。山崎、宇佐、A2。進行。制限115。第7兵則進行。制限解除。第6兵則進行。第5兵則進行。第4兵則進行。第3兵則進行。第2兵則進行。第1兵則進行。第1以上進行。第2以上進行。第2兵則進行。第1兵則進行。了解進行。制限110。出発進行。制限解除。飛んだ部下 A2。第3兵則進行。第2兵則進行。第1兵則進行。場内進行。制限解除。制限120。出発進行。制限解除。素晴らしい。部下 A2。第3兵則進行。
第2兵則進行。第1兵則進行。出発進行。燃料下通過K2。第1兵則進行。場内進行。西部通過K2。出発進行。第1兵則進行。通過K2。第3兵則進行。第2兵則進行。進行。第1兵則進行。進行。出発進行。東淀川通過K2。場内進行。新大阪停車停止中。新大阪です。新大阪を出ますと終点大阪に停まります。この電車6号車と7号車の間出口ございません。6号車のお客様は前寄りから7号車のお客様は後ろ寄りからお降りください。まもなく新大阪です。制限解除。
新大阪停車定着。足元にご注意ください。足元にご注意ください。列車とホームの間少々空いております。足元にご注意ください。新大阪まもなく18番乗り場から特急琵琶湖エクスプレス大阪行きが発車いたします。ご乗車お急ぎください。ドアが閉まります。ドアが閉まります。ご注意ください。閉じ目10出発進行新大阪停発。次は終点大阪です。制限45。制限解除。第4計測進行。第3計測進行。第2計測進行。第1計測進行。第1以上進行。大阪停車停止位置10。第2条進行。制限75。制限60。今日も JR 西日本をご利用いただきましてありがとうございました。まもなく終点大阪です。3番乗り場に到着です。降り口は右側です。制限この電車解除。6号車と7号車の間出口ございません。6号車のお客様は前寄りから7号車のお客様は後ろ寄りからお降りください。環状線ご利用のお客様、環状線乗り場へお越しください。神戸方面お越しのお客様、5番、6番乗り場にお越しください。阪神、阪急、地下鉄線はお乗り換えです。どうぞお忘れ物がないようお支度ください。ありがとうございました。大阪停車定着。大阪です。お忘れ物のないようにご注意ください。ご利用